どうも、落語家の三遊亭ごはんつぶです。本日は僕の落語家の活動についてちょっとしたご報告がありますので、動画を撮っております。僕は落語家としては新作派という一門なんですね。新作落語、新しくネタを書くことをやる、一門なんですが、その新作落語、落語のネタというのを数えてみると、これまで入門してから約6年間で、100本以上、書いてきまして、そのうちお客様の前で講演、下ろしたネタの数は確認できる限りでは、60本以上ありました。この度この60本以上の下ろしたネタを全て没にいたします。封印をします。もうやりません。ただこれすぐにではなくてですね、今年の10月いっぱいまででこのネタをみんな没にします。なので今から約5ヶ月後ということになります。そもそもどうしてこの没を決断したかという理由なんですが、一つはその数としてはそれぐらいは作ってきているので、今でも方々でこのネタたちをやらせてもらっていて、でこのネタたちが新しくネタを作らなくてもいい理由になれちゃうんですよ。もちろん今でもネタは月に1本以上書いているんですが、ただ別にネタを作らなくても昔作ったネタをブラッシュアップして変えて良くしてやるとか、そういう選択肢とかもいっぱいあって、でそれが自分が新作を今どうしても1本作らなきゃいけないっていう理由がなくなってきてしまっているなというのが正直近頃感じていることなんです。でも客観視すると今の時期僕落語の技術もぐんぐん上がってきてるんですよ。ということは書けるネタの幅もどんどん広がってるはずなんです。だからこの時期にたくさんネタを書かなきゃいけないのに、月に1本書いてる自分が正直ちょっと満足しちゃってるんですよ。それはこれまでいっぱい書いてきているから、そのネタを商売上使えばっていう安心感があるから、その創作をする上で余計な安心感になってしまっているところがあるので没にしたいというのが一つで、もう一つはですね、単純にこの昔作ったネタの大元のアイディアをそのままに、ここを変えたらもっと良くなる、あそこを変えたらもっと良くなるってやって、言い方ですけど継ぎはぎまみれにしてどうにか形にするよりも、今自分が書ける技術で一から書いた方が綺麗なものが出来上がるんじゃないかっていう気がするんです。もちろんそのネタだってその後のブラッシュアップは必要なんですけど、大元のアイディアを今書くのとこの世界に入ってりたての6年前に書いたものじゃそもそもここのクオリティが違うはずなんです。でそう思った時に、じゃあ昔書いたネタを頑張ってブラッシュアップするぐらいならもうボツにしちゃおう、じゃああれもボツだなこれもボツだなっていうボツ候補を上げていったら、これが今まで書いたネタの 90% 以上ボツ候補になったんですよ、僕の中で。でそれだったらもう全部ボツでいいやっていう、なんか断捨離みたいな気持ちで全部ボツの方がスッキリするし、ゼロになったところからまた作っていこうっていう風に思いましたっていうのがもう一つの理由ですね。なので早い話が断捨離です。過去の自分が考えていたこととかも大事なんですが、それは一回もう段ボールの中にしまい込んじゃって、今の自分の落語の理解度、落語に対する哲学などで、どんどんネタを作っていきたいので全部ボツにしちゃおうという、そういう理由です。というわけで約5ヶ月後に全てのネタをボツにするんですが、この5ヶ月はむしろこの60本のネタを最後ですからあれこれ積極的にかけていこうと思います。そしてその最後に、10月の29日にですね、没の日という落語会を開きます。2023年10月29日日曜日の夜6時開演です。場所は巣鴨のスタジオ4さん。出演はもちろん私三遊亭ごはんつぶ。このボツになる60本以上のネタのうち特に思い入れの強いネタ4席を公演いたします。もちろんその日にやるこの4席もこれがもう最後になります。それっきりでも封印です。ボツです。なんですが、それで最後になるので、僕も渾身の出来でできるようにこの5ヶ月間は、このネタたちをですね最後の最後までブラッシュアップして磨こうと思います。そんなわけで皆様もぜひ彼らのネタの最後の姿をご覧になってください。ぜひお越しください。ですでにこのボツの日の予約は今夜の8時から承って
おります。 URL は概要欄もしくはツイート上に載っておりますので、そちらから詳細をご覧ください。で、まだ準備中なんですが、当日同時配信も考えておりますので、こちらの情報は少々お待ちください。はい、ということで今日はこの10月29日の没の日のお知らせと、そして私の活動上これまでに作ったネタを全部没にするという、そういうご報告でございました。知ったこっちゃねえよという方も多いでしょうが、そんな具合に新作派は今日も戦い続けております。ぜひこれからも新しい三遊亭ご飯粒をよろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。